こんにちは、ハヌです。今日もですね、オリジナルの手ぬぐいを作ろうと思っているあなたに向けたプロからのワンポイントアドバイス、これをですね、していきたいと思います。今日はですね、この手ぬぐい、私どもほとんどが、抽選っていうね、方法、字に書いてた通りですね、注ぎながら染めるっていうことで抽選っていうふうな形をやるんですね。それが本染めって言われてるんですけども、これ以外ですね、手なせんとかいう形ですね、よく、着物なんかの柄を染める表現するっていうので、小さい型を置いてこれをこうハケで染める、手なせんですね。手で1枚ずつ染めるので手なせんっていうんですけども、こういったやり方もあります。で、友禅とかもそうですね、ハケでこうやったりとかする。どんな染め方でも本染めって言われるような染め方になる。いろんな言い方、やり方も本染めって言ってられる方も多いんですけども、私ども、手ぬぐいを作ってる方からすると抽選っていうのが本染めっていうふうに、言わせていただいてます。だからいろんな染め方はあります。でやっぱりですね、江戸時代から始まったこの手ぬぐいなんですけども、大量に作って消耗品として、作ってたものなので、やっぱり単価っていうのをコストを抑えたいっていうたんでしょうね。ですから着物の柄をこう手なせんで染めるっていうのは本当に手間のかかる、時間のかかるものですから、大量に10枚20枚をいっぺんに染めるっていうこの抽選っていうのが非常に流行ったんですね。ですからこういったものっていうので、手ぬぐいを作って汎用でこう使われたっていうことがあります。そういった経緯もありますので、この抽選が一番安くできるっていうことがあるんですね。ですから手ぬぐいでノベルティであるとか、100枚とか作りたいということであればですね、この抽選でやるのが一番安くできますので、このあたりですね、頭に置いていただいて、また我々の業者さんに相談していただきたいですね。お待ちしております。